Hello guys and welcome to the Axel World vs Sword Art Online. Most people are gonna thinking why I'm in the gallery right now. So I gotta show you how this. I wanna recap all 1, 2, 3 and then I gotta finish all the say hi to Miss Dreya for a second. So enjoy this video anyway. このコーナーはストレア先生と。なあストレア、これは何なんだ。見てわかんないの。しょうがないな、サッチンは。このコーナーはね、サッチンたちの世界の疑問や謎にストレア先生がバッチリ答えてあげちゃうコーナーだよ。サッチンの暮らす世界は聞き慣れない用語が多いじゃない。なるほど、確かにキリトにもそう言われたな。ということでコーナーに戻るよ。サッチンは私の助手ね。助手。このコーナーはストレア先生と助手の黒雪姫がお送りする。はい、よくできました。それでは早速お便りの紹介です。教えてネーム黒の剣士さん。ストレア先生こんにちは。こんにちは。ブレインバーストってどんなゲームなんですか。ブレインバーストっていうのはね、格ゲーだよ。ざっくりしすぎじゃないか。合ってるでしょ。まあ間違ってはいないが、大事な部分が抜けすぎだな。そうなの。それじゃあ助手のサッチン、補足をお願いします。まったく仕方ないな。ブレインバーストとはニューロリンカーと呼ばれるデバイスを通じて行われる対戦格闘ゲームだ。対戦の舞台はソーシャルカメラを通じて映し出される現実世界を模した広大なフィールド。対戦方法は至って簡単。マッチングリストに現れたアバターにバトルを申し込み、1対1で戦う。先に相手の体力をゼロにした者が勝者。という点では ALO のデュエルによく似ているな。やっぱり格ゲーだよね。ブレインバーストで対戦を行うために大事なものがある。バーストポイントだ。このバーストポイントはレベルアップに使ったり、ショップで買い物に利用することができる。加速世界での通貨だと思ってくれればいい。対戦で勝てばバーストポイントを得られるが、逆に負ければ失われてしまう。ほとんどのバーストリンカーはこれを得るために戦っているわけだ。すごい、お家まで買えるんだね。バーストポイントは対戦以外にエネミーを倒すことで稼ぐこともできるが、 ALO のモブとは違い、簡単に倒せるようなパラメータ設定はされていない。なるほど、大変なんだね。だからみんな ALO に来てからバーストポイントが貯めやすくなったって喜んでたんだね。だけどもし対戦で負け続けたらバーストポイントがゼロになることもあるんだよね。そうなっちゃった人はどうなるの。バーストポイントを全損したバーストリンカーはブレインバーストを強制的にアンインストールされる。再インストールは不可能。以後二度と加速することはできない。すごく厳しいんだね。そうだ、加速世界に生きバーストリンカーであり続けるには戦いに立ち続けるしかない。おお、すごい気迫。説明ありがとうサッチン。まとめると、ブレインバーストっていうのは強者どもをバッサバッサとなぎ倒してバーストポイントを勝ち取る格ゲーってことだね。うむ、まあそういうことだな。よーし、これでキリ。じゃ
なくて、黒の剣士さんも今すぐブレインバースターを始められるね。いや、実はそういうわけにもいかないんだ。なんで？ブレインバーストをインストールするには2つの条件を満たすことが必須となっている。1つ、生後間もなくからニューロリンカーを着用していること。2つ、加速世界に対応できる高レベルの脳神経反応速度を持つこと。つまりバーストリンカーになれるのはごく限られた人間だけというわけなんだ。なんだ、残念だな。彼ならばおそらく加速世界でも相当の使い手になっただろうな。よし、これでみんなブレインバーストはバッチリだね。黒の剣士さんも分かったかな。それでは次回もお楽しみに。次回だと？まさか続くのか。というか結局ほとんど私が説明していたような。じゃじゃーん、大好評、教えてストレア先生第2回です。本当に続くのか。このコーナーはストレア先生と助手の黒雪姫がお送りする。今回も早速お便りが届いてますよ。教えてネーム、お料理マスターさん、ありがとうございます。ストレア先生、助手の黒雪姫さん、こんにちは。こんにちは。黒雪姫さんたちにはどうして2つの異なる姿があるんですか？ついに来ちゃったか。実は私も気になってたんだよね。春雪って結局豚なの？メカなの？どちらでもない。春雪くんはれっきとした人間だ。そうなの？当たり前じゃないか。そうだな、どこから話せばいいものか。確かに私たちには2つの姿があるが、それらはいずれも仮想世界のために用意されたアバターなんだ。1つ目はローカルネットワークアバター、学内アバターとでも言おうか。姿を自由に設定でき、学校などのローカルネットに接続する際に日常的に使用するものだ。春雪くんの場合はピンクの豚くん、私の場合はあの蝶の姿だな。学校に仮想空間があるの？サッチンのいる未来では VR がすっごく普及してるんだね。 ALO で私たちがダミーアバターと呼んでいる姿はこの学内アバターに沿ったデザインのものだな。パドやアキラは少し違うようだが、あのデザインも悪くない。へえ、そうなんだ。それでそれで、サッチンの黒くてかっこいいアバターは？ああ、あれはブレインバーストでの戦闘に使用するアバターで、デュエルアバターという。ブレインバーストのプログラムがプレイヤーの深層心理を読み取り自動で生成されるため、プレイヤーが自由に容姿を設定することはできない。学内アバターとデュエルアバター、2つのアバターの姿が大きく異なるのはこのためだな。デバイスが人の心の奥を読んじゃうの？私やユイも元々はメンタルケア用の AI だけど、さすがに驚いちゃうな。そもそも戦うためのアバターなのに自分で設定できないなんて変わってるね。そうだな。だがそれゆえにデュエルアバターは多種多様な外見と能力を持っているのだろう。すでに気づいているかもしれないが、デュエルアバターはすべてその名前に色を冠している。スカーレットレイン、シアンパイル、ライムベル。確かにそうだね。実はこの色には一定の法則性があるんだ。青は近接系、赤は遠距離、黄色は間接系、色相は特殊能力の方向性、
サイドはその特殊性の高さが示されている。はいはい、シルバークローは銀だけど、どの辺の色の扱いになるの？灰色？シルバークローは少し特殊だ。彼のように金属名を冠するものはメタルカラーと呼ばれる部類に入る。アバターにもよるが、クローの場合は切断や貫通には強いが打撃に弱く、腐食攻撃なんかは天敵と言っていいだろう。青とか赤の特性とはまた違うんだね。そうだな。メタルカラーも特殊だが、白、黒、アクアなどまだ不明な点が多い色もある。まだまだ謎だらけ、ミステリアス。ところでねえサッチン、デュエルアバターにも ALO のソードスキルみたいなものがあるんでしょ？もちろんだ。どのアバターにも必殺技とアビリティが備わっている。シルバークローを例に挙げると、ヘッドバットが必殺技、飛行能力がアビリティという扱いになる。また少し特殊な例として、強化外装と呼ばれる武器のようなものを初めから備えているアバターもある。シアンパイルのパイルドライバーやアッシュローラーのバイクがそうだ。あー、あれかっこいいよね。私も欲しいな。強化外装は他にもショップでの購入、プレイヤー間での譲渡、あるいは争奪という方法でも入手することができる。レベルアップボーナスをつぎ込めば、ニコのように強力無比な強化外装を組み上げることもできるかもしれないな。いいね、夢があるね。ちなみにブレインバーストを起動せず加速するだけなら、学内アバターでも問題ない。加速ねえサッチン、前回でも加速世界って言葉が出てきたけど、あれってゲームだけの話じゃないの？いや、加速というのは、そうだな、説明に入る前に実際に見てもらった方が早いだろう。バーストリンク。今私は加速している。加速とは脳をオーバークロックし、思考スピードを通常の1000倍に加速することだ。つまり現実での1秒を1000秒、約17分として過ごすことになる。故に加速状態では相対的に周囲の動きが極端に遅く見えるようになる。今ストレアは停止しているように見えるが、実際にはゆっくりと動き続けているのだ。前回話した情報に付け加えると、ブレインバーストはこの加速した世界で行われる格闘ゲームということになるな。話を加速に戻そう。周囲が遅くなった状態でも自分は通常通り思考できる。それはつまり人の1000倍の速さで思考するということだ。加速の利用次第で格闘技や喧嘩に勝つことはもちろん、試験で満点を取ったりギャンブルでの対象も可能になる。ただし加速には毎回バーストポイントを1消費する。すべてのバーストリンカーが必死になる理由、それはブレインバースト。もとい、この加速の力を失いたくないからだ。ちなみに、バーストリンカーに大人びたものが多いのは、加速世界で長時間過ごして精神年齢が高くなっているためだ。では、そろそろ加速を解くぞ。バーストアウト！ねえねえ、早く見せてよ！ああ、加速の説明なら今終わったぞ。聞いてないよ。もう。すまない。しかしこのコーナーを見てくれている人にはちゃんと伝わったと思うぞ。納得いかないな。こうなったら私だって加速しちゃうから。へい、バーストリンク。な、バーストリンカーではないのに。さあ、これで時間はたっぷりできたから、サッチン、もう一度説明お願いね。ああ、では簡単にな。加速とは
思考スピードを1000倍に高めることにより、通常では対処しきれない物事を簡単に対処できるようにする能力だ。なるほど。お料理マスターさん、わかったかな？これが加速なんだって。そもそも違う質問だっただろ。いいか、私たちの姿が複数あるのはそれぞれの用途があるからだぞ。それでは次回もお楽しみに。やれやれ。というか、やはり続くのか。じゃじゃーん、もはや恒例、教えてストレア先生第3回です。このコーナーはストレア先生と助手の黒雪姫がお送りする。どうしたのサッチン、もっと元気出して。せっかく今回はサッチンが喜ぶようなゲストを呼んだんだからさ。何、もしかして春雪？はい、それではゲストの登場です。いらっしゃいませ。よう、来てやったぜ。ああ、どうした黒いの？いや、なんでもない。コーナーを進めようか。何何、サッチンどうしたの？なんだ、誰が来ると思ってたんだ。おい、言ってみろよ。ほら、そんなことより今回もお便りが来ているぞ。お便りネーム、竜使いさんから。黒雪姫さんたちの世界の仲間たち、レギオンについて知りたいです。だそうだ。お、いい質問じゃねえか。ここはプロミのレギオンマスターたる私が直々に答えてやるよ。何を言っている。お便りはこのコーナーに当てられたものだ。ならば私が答えるのが筋だろ。ああ、せっかく私が来てやってるんだから私に任せりゃいいんだよ。ゲストはゲストらしくおとなしく座って聞いてろ。出すぎるなよ赤いの。ああ、やんのか。まあまあ、二人とも仲良く仲良く。進行はサッチン、ニコはコメントお願いします。ちゃ、しょうがねえな。ほら始めろよ黒いの。レギオンとは他のゲームで言うところのギルドやチームに当たるものだな。ブレインバーストでもレギオンは多数存在するが、過半数のプレイヤーは七大レギオンと呼ばれる大きなレギオンのどこかに所属している。私がレギマス張ってる赤のレギオンプロミネンスも七大レギオンの一つなんだぜ。我がネガネビラスもその一つだ。続けるぞ。各レギオンはそれぞれ現実の世界と重なる形で領土を保有している。週に一度領土戦と呼ばれるチーム戦が行われ、レギオン同士で領土の奪い合いをするんだ。へえ、それぞれ領土を持って競うところは ALO によく似てるんだね。うむ、生きる時は違えど人は競い合うことを好むのだろうな。まあ、それも今じゃ王自ら積極的に領土戦に臨んでいるのはネガビュくらいなもんだけどな。え、みんな戦わないの？私やニコ以外の七大レギオンのマスター殉職の王たちがそれを望まないからだよ。レベル級バーストリンカーである彼らは現状の維持を優先し相互不可侵条約を結んでいる。現状維持？なんで？ブレインバーストの最大レベルは10と言われてんだ。到達者は未だ0人。レベル9は全プレイヤーの中で7大レギマスの7人だけだ。それならレベル10を目指してガンガン競い合うんじゃないの？キリトなら絶対そうするよ。レベル10に到達するにはレベル9同士のバトルに5回勝利する必要がある。なんだ、簡単そうじゃない。ただしレベル9同士の戦いにはサドンデスルールが適用される。サドンデスルール？
いに敗れれば即座にポイント全損、ブレインバーストを強制的にアンインストールされる。へえ、ちょっと厳しすぎない？そうだ、この過酷すぎるルールのためにゲームが開始されて7年経った今もレベル10リンカーは未だ存在しないのだ。もしレベル10への到達者が現れた時にはゲームがエンディングを迎え、全プレイヤーからブレインバーストが削除されるのではないかという噂さえある。へえ、そんなの大げさだよ。レベル10の世界は誰も知らないんだし、ただの噂なんでしょ。どうだかな。実際今はドイツも加速世界の存続のためだの、不可侵条約だの言いながらぬるい対戦ごっこしてるんだぜ。つまり王たちはブレインバーストがアンインストールされてしまう可能性を恐れてんのさ、私も含めてな。複雑だな。じゃあ今はどのレギオンもみんな仲良くしてるのかな。そうでもないぜ。この黒いのだけはレベル10を目指してる。だからこいつのレギオンネガネビラスだけは不可侵条約もぬるい対戦も無関係なんだ。さっき言ったように領土戦は黒の王自ら出向いてるクレーだしな。え、じゃあニコとサッチも戦ってるの？私たちに関しては少し違っているな。以前ちょっとした共同戦線を張ってからネガビとプロミは同盟関係になっている。互いにリアル割れしているものも多いから、ニコやバドも交えてカレーパーティーなんかしたりしているよ。これも春雪くんがみんなをつないでくれたおかげだな。ふん、どうだかな。へえ。じゃあ要点をまとめるね。竜使いさん、メモの用意はいい？レギオンはギルドみたいなもので、それぞれ領土を持ってて、七大レギオンの王様同士が戦うと大変なことになっちゃうから戦うのを中止してて、でもサッチンはレベル10を目指してて、あとは春雪の周りにはいつも女の子が集まってくるってことかな。なんだかキリトみたいだね。うん、そこまとめるところか。どんなゲームでもやっぱり仲間って大事だもんね。まあそれは確かにその通りだな。だからサッチン、次回も一緒によろしくね。ああ。お、楽しみにしてるからな。頑張れよ。じゃじゃーん、お待たせしました。教えてストレア先生、第4回です。このコーナーはストレア先生と助手の黒雪姫がお送りする。前回ゲストのニコが大変好評だったので、今回もゲストをお連れしました。今回は男の子、それも女の子にモテモテのあの人です。ストレア、もしかして春？ではいらっしゃいませ。なんか俺でごめんな。いや、私こそすまなかった。ではゲストも登場したことですし、早速お便りの紹介です。教えてネーム、戦う鍛冶屋さんから。おい、この微妙な空気は放っておいていいのか。ストレア先生こんにちは。こんにちは。新技って結局のところどういうものなんですか？新技っていうのはね、思いの強さが具現化された技だよ。詰まるところ愛、ラブだね。だからサッチンが新技を使えてすっご
く強いのは、ハルユク…全然違う、ラブじゃない。想像、イメージだ。イメージ力こそが我々バーストリンカーの真の力なんだ。まあ、確かにちょっと難しいよな。以前聞いた話だと、真意技っていうのはプレイヤーが持つ強いイメージによってオーバーライドを引き起こして使用するシステム外スキルで、詰まるところゲーム本来とは違う挙動を具現化し書き換えることだと理解してるけど、これで合ってるか？ああ、そうだ。だけど一体どうやってイメージが事実を上書きなんてできてしまうんだ？そうだな。それにはブレインバーストの真意、インカーネートシステムの説明が必要になるな。ブレインバーストにはプレイヤーのイメージによって運動命令制御系をサポートする機能が備わっている。シルバークローの飛行が分かりやすいな。あれは何も逐一翼や肩甲骨を意識して飛んでいるわけではない。どうやって加速するか減速するかターンするか、無意識下のイメージがシステムに伝わり体現されているものだ。なるほど。同じ飛行でも ALO の随飛行とは結構違うように感じたのはそのせいか。このシステムはあくまで補助的なもの、アバターの動きを補完するためのものに過ぎない。しかし意識からあまりに早く強く発せられるイメージはプログラムの制約を超え具現化される。それがオーバーライド、黒雪たちの言う真意というやつか。はいはい。ということは、私がすっごく早く飛びたいとか、かっこいい勝ち方がしたいって思えばできるのかな？いや、実際はそんなに簡単なものではないんだ。オーバーライドができるほどの強いイメージには確固たる確信が必要だ。確信が持てないものは具現化できない。例えば鋼鉄を切って両断したいのならば、切りたいではなく切れるに決まっているくらいのな。そしてその確信を持つためには、長い時間をかけて得てきた経験と心の傷から生まれる強い願望が必要となる。ブレインバーストのシステムを、そして自分自身さえも騙せるほどの強い確信によるイメージ、それらができて初めて真意をものにすることができる。明確に確信をイメージするのってすごく大変そうだね。ちょっとイメージしてえいやって魔法みたいにはいかないんだ。いや、大変なのはその通りだとして、実は重要なのはいかにイメージをロジックに当てはめるかなんじゃないか。え、そうなの？なんとなく見てきて分かったことは、新技には基本形としていくつかの型になるようなものがあって、全ての新技はそれらを単一あるいは複数を組み合わせた形で具現化されているんだと思う。そしてその型こそ経験と願望に密接につながっている。自身がどの型に当たるのか、そして何を欲しているのか、確固たる意志を持って取り組めば。驚いたな。キリトの言う通りだ。真意技には基本となる型が4種存在する。射程距離拡張、移動能力拡張、攻撃威力拡張、走行強度拡張、どの真意技もいずれかに属しているんだ。クローのレーザーソードは射程距離拡張の分かりやすい例だな。なるほど。あれはパンチの射程を大きく拡張して手が届かない場所まで光の刃を伸ばす技だもんな。そうだ。そして真意技には第二段階として複数の型を組み合わせた全く新しいイメージを具現化したものもある。私のボーパルストライクは射程距離拡張と攻撃威力拡張を組み合わせたものだ。すごいんだね。じゃあ4種類全部組み合わせたらとんでもない必殺技ができそうだね。
おいおい、確かにそうかもしれないが、それが全て意思から具現化されるものだとしたら、思考が振り切れてしまわないか、そっちも少し心配になるぞ。そうだな、キリトたちには全て話しておいた方がいいかもしれない。私たちが本来死因技を語ることを禁忌としている理由はまさにそこにある。死因を扱うにはこれまで話した通り、己の心の傷から生まれる願望を要する。自分の弱さと対峙し、それに打ち勝つ。生身の自分自身と向き合った者こそ真の強者たり得るのだが、力を求め己の心に開いた穴を覗く者は、同時にその穴の底へと引き寄せられていってしまう。少しずつ沈むように。その果ての一つがクロムディザスターだ。負の感情に飲み込まれてしまった者は、あのような怪物になってしまうこともある。だから私たち古参のバーストリンカーは、一般的なバトルでは新技の使用を禁じ、新システムの存在を秘匿してきた。しかしそれを逆手に取り、新システムを悪用して暗躍する組織もある。加速研究会、私たちはあいつらを許すわけには。黒雪と、すまない、話題がそれてしまったな。いや、話してくれてありがとう。そっちもいろいろあったんだな。そうだよね、私たちもいろいろあったけど、やっぱりゲームはゲームとしてちゃんと楽しみたいよね。あ、でもさ、最後に素朴な疑問があるんだけど、新技って私やキリトにも使えるのかな。おいおい、ストレア、さすがにそりゃ無茶だろ。そうだな、ニューロリンカーと違い、君たちのアミスフィアにはイメージによる入力系がないからな。しかしスキルコネクトのようなシステム外スキルを体得していたり、本来は AI であるユイやストレアと心を交わしていたり、正直君たちならば可能なのではと考えてしまうよ。おー思い返してみれば、つくづく君たちは規格外というか不思議な存在だな。褒められてると思えばいいのかな。さて、こんなところか。戦う鍛冶屋さん、質問の返答にはなったかな。新技っていうのはすっごく扱いの難しい、思いをパワーにする超必殺技だよ。まあそういうことだな。お疲れ黒雪、毎回ストレアに付き合ってもらって悪いな。構わないさ、このコーナーにも少しずつ慣れてきたからな。それじゃあまた次回をお楽しみに。はい、教えてストレア先生、第5回です。ストレア、どうしたんだ。今日はいつものような元気がないな。だってさ、サッチン、このコーナー今回で最終回なんだよ。そうなのか。また突然だな。というわけで卒業式だよ。サッチンもいよいよ巣立ちの時だね。私は助手じゃなかったか。卒業式はこれまでのこのコーナーを振り返っていくね。まずは記念すべき1回目、ブレインバーストって何っていうお話だったよね。あの時のサッチンは初々しかったな。まだピチピチしてたもんね。アバターなんだから変わるわけがないだろう。というかそもそもまだ懐かしむほどの時間も経っていないだろう。いや、負けちゃうと強制アンインストールとか、ほんと厳しいゲームだよね。いつだったか、死んでもいいゲームなんてぬるすぎるぜ
って言ってたキリトにはぴったりかもね。ほう、キリトも随分過酷な環境に身を置いていたようだな。第2回はアバターと加速について話したな。サッチンにはいろんな顔があるんだよね。誤解を招くような言い方をするな。用途に応じて複数のアバターを持ってるだけだ。あとさ、サッチンってば一人で加速しちゃって、私忘れてないんだからね。まあまあ、その後自分でも加速したじゃないか。あれは驚いたぞ。あれ、私そんなことしたっけ。覚えてないのか。まったく。そういえばストレアの加速については結局謎のままだったな。3回目はニコちゃんが来てくれたんだよね。レギオンと王について話したな。サッチンとニコちゃんの仲の良さもね、いいなあ、楽しそうで。そうだな、もうちょっと素直なら可愛げもあるのだが、それは彼女が大人の女性になるのを待つとしよう。サッチンも素直になればいいのに。最後はキリトをゲストに迎え、新技についての話だったな。二人とも難しい話ばかりするから、私途中から大変だったよ。インカーネイトシステムは話を掘り下げると途端に難しくなるからな。それにしてもキリトはなかなかやるな。込み入った話もスムーズに進行するでしょ。キリトはすごいんだよ。コンピュータやプログラミングにも精通している者同士、理解も早い。互いに黒い服も着ているし。え、ずるい、私も黒い服着る。君はその前に人の話をちゃんと聞くようにしろ。さて、お話も盛り上がっていますが、楽しい時間はあっという間ですね。サッチン、そろそろ卒業のお時間です。だから私は助手じゃなかったか。みんな、このコーナーを通じてたくさんのことを学んでくれたことと思います。もう先生から教えることは何もありません。ほとんど私が話していたんだがな。さようなら皆さん、また会う日まで。そんな、まさか。もしかしてこれは。過去の者たちよ、まだです。まだ終わってはいません。この世界にはまだたくさんの可能性が残されています。過酷な試練、まだ見ぬ強敵、そして出会い。今のはもしかして千年後の私？そのようだな。突然びっくりしたね。多分どうしても伝えたいことがあったんだろうね。でもこれで本当におしまいみたい。というわけで、教えてストレア先生、これにて終了です。いいのか、このまま閉めて。最後までお付き合いくださってありがとうございました。みんな卒業おめでとう。諸君、ご清聴感謝するぞ。呼ばれて大登場。教えてストレア先生、始まりました。大好評にお答えして、今回は番外 ALO 編だよ。大好評とは言うが、そう何度もやっていないじゃないか。まあまあいいじゃない。それにサッチンも ALO のこととか私たちの世界について興味あるんでしょ。ああ、そうだな。正直興味深いな。でしょ。というわけでお便りを紹介しますね。教えてネーム銀のカラスさんから。ストレア先生こんにちは、
こんにちは。 ALO ってどんなゲームなんですか？スバルトエリアって何なんですか？それにどうして侵食が起きてもゲームが続行できるんですか？ずいぶん盛りだくさんだな。まったく。いや、先生もびっくりだよ。というわけで、えい！ババーン！ストレア先生と行くエールオツアーを始めます。そうか、よろしく頼むよ。アルブヘイムオンライン、通称 ALO は妖精が住まう国をモチーフにした最新型の VRMMO。 プレイヤーは9つある妖精族から自身のアバターを選び、他の種族と競合するんだよ。つまり ALO では PVP 推奨を一つの特徴としているの。でもこのゲームの最大の特徴は飛行できることなんだ。翼を背負い広大な世界を自由に飛ぶなんて他ではできないもんね。多くのプレイヤーが魅了されているのです。まともな説明ができるじゃないか。というわけで、空を飛ぶのがすっごく気持ちいいからハードなシステムでも大人気なんだ。そうだな。ブレインバーストでも簡単に得ることができないあの空を飛ぶ感覚、多くの人が夢中になる気持ちがわかるよ。そんな ALO にちょっと前に大きなアップデートがあってね、新しいエリアが実装されたんだ。それがてい、スバルトアルブヘイム。空に浮いている大きな浮島群がスバルトエリアだよ。ほう、美しいな。これが本来の ALO、 そしてスバルトエリアの姿か。スバルトエリアは浮島だけで構成されてるんだ。 ALO の本土と違って、ここはどこの種族の領地にも属してないから、いろんな種族が行き来してるんだよ。確かに町にも様々な風貌のプレイヤーがいたな。そうなの。だから種族に関係なく集まってる私たちにはすっごく居心地がいいんだ。このエリアが追加された頃は、誰がいち早く新エリアを攻略するかプレイヤー同士の競争が盛んで、私たちもセブンやスメラギのギルドと競い合ってたんだ。レインと出会ったのもその頃だよ。一緒に冒険しててすごい楽しかった。それにしても、こうして本来の ALO の姿を見ると、改めて侵食の凄まじさを実感するな。侵食は我々が通ってきた浮島の影からブレインバーストの情報が流れ込んで起きているということだったが、流れ込んだ情報の量は決して軽いものではないはずだ。それを取り込んで対応できてしまうとは、カーディナルシステム、遠い過去の産物とはとても思えないな。すごいでしょ。しかもカーディナルは人の手を必要としないで完全に独立して機能するように設計されてるんだよ。ゲームのバランス、モンスター、NPC、クエストの生成まで全部カーディナルがやってくれてるし、それに私とユイも元々はカーディナルの一部だったんだよ。そうか、カーディナルシステム、想像以上だな。サッチンたちの時代より昔かもしれないけど、 ALO もなかなかのもんでしょう。というわけだ。わかったかな、ハルユキくん。サッチン、ハルユキに対してはすごく優しい感じだよね。そうか、そんなつもりはないのだが。私も優しくしてほしいな。わかったかな、ストレア君。ってさ、そんな声は出していないだろう。サッチン真っ赤っか。それではまたどこかで。わかったかな、春
るゆきくん。ストレア、やめないか。Okay guys, if you want to see more about Axel Wolf vs Sword Art Online Millennium Twilight, let me know the comments below. Okay, the last episode, the Tell Me Mistreya, okay, hey, I got dropped while recording. Okay, before I go that, I gotta finish the video. Thank you so much for watching guys, be sure to smash a like, subscribe if you are new, follow me Facebook, Twitter and Instagram, the link in the description box below, and see you guys soon, assalamualaikum and goodbye.